どうも、わたです。ですね、まあこれお正月明けて年明け撮ってるわけなんですけど、いやもう正月ちょっとひどかって、本当ひどかってって言っちゃったんですけど、ひどい生活だったんですよ、本当に。っていうのももう酒、ああそうですか、はい、アルコールをもうちょっと摂取しすぎて、もう本当にその朝から晩までみたいな感じだったんですよ、はい、本当に。でもさすがに怒られて、奥さんからも、そのもう体どうにかなるぞって。だって朝の9時ぐらいから、はい、まあでもお正月だからやっぱおめでたい気分になって、その当然なんかそのね1日とかは朝から飲むって分かるんですけど、はい、もうずっとやってたんですよ僕。それは家族でというか家の中で飲んでるんですか？家の中で。あの僕キッチンドランカーなんで、基本的にそのあのあのなんですか、あの持ち場のキッチンでもう缶ビールとか普通に開けて飲むタイプなんですよ。一人でというか、うん、一人で、あ、一人でというか、まあそのなんて普通にウーロン茶とか飲む感覚で飲んでるってことです。だから、はい、で誰か招いてとかではなく、違う、あの完全にその自宅で自分のプライベート空間、自分たちの家族と、ただの酒好きが飲んでる。いや、本当そうですよ、依存症なんですよ、もう、はい、そうでね、もうちょっとその良くないなと思って、そのやめたいんですけど、はい、やめたくはないですよね。やめたくはないけど、それ依存症の言うやつ。依存症なんですよ。そう、やばいやつが言うやつなんですけど、はい、やめれないなと思って本当に。はい。そう、今完全にその毎日のそのルーティーンになってるから、はい、その家帰ったらもう仕事始まっても、家帰ったらとりあえず飲むみたいな、はい、仕事が残っててもみたいな感じになっちゃってるんで、うん、でね、なんかその僕ちょっと前になんかツイッターでなんかバズってる。バズってたのかな、なんか画像を見て、画像のシェアリツイートみたいなの見て、なんかそのアルコールって実はあのちょっと前にはあの話題になったあの沢尻エリカ先輩、はいはい、エリカ焙煎があのその捕まったじゃないですか、あの、はい、ちょっとあの逮捕されちゃったじゃないですか、うん、であのその時にその出た薬品がそのいわゆるその何ですか、合成麻薬っていうなんか MDMA とかLSD とかってあるじゃないですか、うん、はい、あのでその麻薬とかその何ていうか、その人がこう依存する物質 その危険度とか依存度が分かる、あ、その、ま、なんですか、グラフみたいなのがあるんですよ、はいはい、であのそれをこうたまたま見た時に、はい、まあ、衝撃受けたんですけど、うん、そのアルコールってその本当 LSD とか大麻とか MDMA とかっていうよりも全然危険度と依存度があの上なんですよ。ああ、はいはい、なるほど。人体の悪影響度であったりとかっていうところだったら、はい、もう全然アルコールが上に。ああ、そう。なんか、だからよく言うのはその、はい、なんかロックミュージシャンがそのヘロインやっちゃって、うん、もうあの人生が終わっちゃうとか、はい、あとやっぱあの覚醒剤、はい、でやっぱこのツートップはやっぱダントツ、もうガチでやばいドラッグみたいな感じで、うん、はい、これを一回ちょっと手あの染めちゃったらもう抜けられないみたいなドラッグらしいんですけど、はいはい、なんかでもそれ以下って割と近い、なんかそれなんだろう、それ以下 その依存物質で、あの結構上位の方にアルコールって入ってくるんですよ。さすがにアルコールよりも覚醒剤とかヘロインの方が危険だしやばい、うん、やばいです、やばいです、うん、まあ、特にヘロインが多分一番危険で、まあ、本当にあのあれですね、だから命の危険にも、うん、あの命 その危険を及ぼす可能性があるみたいなものなんですけど、あとはまあコカインとかもそうですね、割とまあ依存度も危険度も高いみたいな言われてて、でもなんかもうその次ぐらいにもうアルコールってくるんですよね、実は。なるほど。そう、なんか全然そのね、いわゆるその LSD とかって全然あれなんですよ、そのなんか依存レベルで言ったらもう本当にアルコールの2分の1ぐらいの、あ、まあ、だからその辺になってくると国によっては許可されてたりとかって出てくるんですかね。これだから昔はよく言われてたのは、ちゃんとお薬として処方されたものだったとかっていうね、うんうん、本来多分アルコールとかも、まあ、薬品ではあるわけだから、はいはいはい、そのね、あの多分いろんな大人の事情で 薬品という形で扱われてないだけで、そのね、税金の絡みとかあるじゃないですか、その、はい、酒税とか、だからさ、そういういろんな事情でその認め
禁止されてないけども、はい、めっちゃドラッグやでっていう。なるほど、うんうん、まあアルコールで人生壊しちゃう人もね、はい、いるし、はい、体壊しちゃうとか、うん、だからめちゃめちゃ危険だなっていうのをなんかその画像で再認識させられてもう全然エリカパイセンのこと笑ってられる場合じゃないなみたいな、うん、なるほど、そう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 、うん、なんか確かにそのそれぞれの薬物がどういう性質があるのかってちゃんと考えることは大事ですね。なんかこの間もなんかテレビでなんかねホリエモンがねちょっとこうサンジャポかなんかに出て袋だらけになってるやつが、うん、見た見た、うん、ああいうことになるからそれ分からないでダメなものダメっていう風になってくと議論にならないし、そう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 、結局なんかなんか世論的なものであったりとか、うん、結構世の中的にそう言われてるからそう思い込んでるみたいなケースってめっちゃ、うん、多いんじゃないかなと思って、うん、ちゃんとダメならダメって、まあ、いいんですけど、うん、なぜダメなのかちょっと分からって理解しないと、うん、では再現性がないじゃないですか、今後新しいものが出てきた時とかね、うん、そうなんですよね。だからまあ今そのめっちゃそのタイマーとか話題になってますけど、うん、医療タイマーの件とかあるじゃないですか、はいはい、うん、まあ、だからタイマーって結構ね、ネットフリックスとかでもめちゃめちゃこうドキュメンタリー化されてて、うん、結構その曰く付き の, そのなんですか、そのいろんなアメリカの社会文化的 な, なんかいろんなその黒人文化であったりとか、うん、そういう背景があった上で麻薬として取り扱われてるみたいな、うん、背景があったりして、だめっちゃそのなんですか、実はすごい有用なお薬になるかもしれないみたいなっていう話はまあ昔からあって、そういろんな利権の絡みでその社会的に抹殺されてるんじゃないかみたい な, なんかそういうねなんかトピックもあったりするんで、実際 そ, なんかそういうふうに僕らってそのなんだろう、学校とかでも麻薬はダメで、当然そのなんか大麻とかそういうのも麻薬は麻薬だから絶対やっちゃダメなみたいな、はい、体に悪いみたいな、うん、そういう情報、一時情報しかもらってないなと思って、 そうですね、それが何なのか、うん、何からできてて、どういう効能があるのかっていうのは実は知らないなみたいな。そうですね、うん、だって強さで言ったらね、お酒はねストロングとかどうこうってみんな気にするけどそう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 、いやでもだからストロング売れすぎてる問題みたいな今話題になってますけどね、はい、あれでもすごいよね、だからである意味この合成麻薬よりも強いものをねコマーシャルしてめっちゃ売ってるっていうね、うん、すごいなと思って、うん、いやだからそんな感じでなんかまあその人が依存するものって別にこう何て言うんですか、そのお勉強で教えられてるものだけがなんか害があって依存するっていうわけじゃないし、やっぱ個人個人で、ね、多分、まあ、アルコールに関しても多分個人差個体差みたいなあると思うんですけど、うんうん、なんかね、そういうのちゃんとこう自分の身をもって、まあ、だ法律で禁止されてるからやっちゃダメなんだけど、はい、うん、だからなんかそういうねその依存してるものとかってあるなと思って、多田さん何に依存してるんですかいやでも渡田さんはやっぱお酒、うん、何が、僕お酒普段一人で飲まないからですよ、ね、お酒日常的に飲んでる人の気持ちあんまり分かんないんですけど、うん、何が嬉しくてその飲んでるんですか毎日、その味が好きなのか、うん、酔った時がたまらないのかとか、まあ多分きっかけはストレス発散なんですよね、だからやっぱ飲むことで少しこうちょっと気持ちが軽くなったりする、はいはいはい、とこがきっかけだったと思うんですけど、うん、もう今ね単純に味が美味しいもうその何ですかね、なんで美味しいんですかね、本当だからこれを依存って言うんでしょうね、多分ねはい、はい、もうその体になくてはいけないというか体が欲しちゃってるみたいな、それなパチンコやってる人が、はい、まあ、パチンコやること自体が楽しいって言ってるのと一緒ですまあ一緒だよ、そうだからそういうことなんだと思いますよ飲むこと自体が楽しくなっちゃってるんですよ多分ね、うんうん、だからその、だから麻薬とか、アルコールなかったら飲むんですか、じゃあ、え、アルコールが抜けてたら、要はお酒に、うん、味が好きだったら、うん、アルコールが入ってなかったら飲むんですか、これね意外なんですけど飲むんですよそれやっぱりじゃああれですよ、パチンコが好きだからパチンコ、そういうことなんですよ多分、だからもうアルコール入ってなくても疑似的に入ってる風に思い込めるレベルなんだろうなと思って、だから別に僕は本当にノンアルコールのビールとかあるじゃないですか、はい、全然普通に美味しいし、なんならちょっと軽く酔った気分になれる時すらあるんです、錯覚を起こしてるかもしれないですけど、
なんかもう本当に本質的にちょっとその依存してる可能性が出てきましたもんね。あ、やめないですもんね。だからやめない、うんうん、でもあの田澤さんもね言ってもその酒お酒強いし、めっちゃ飲む、まあ、人とね一緒にいるときは飲みますけどね、うん、それはあの単純に人といるときに飲みたくなるってことですか、うん、それともお酒は普通にでも飲みたいじゃないですか、雰囲気で、うん、そうですね、雰囲気として、うん、そうですね、やっぱそこが依存してるかしてないかだいぶ差がありますよね。そのね、そもそもそのこ、うん、なんていうんですか、いわゆるそのあのね、その依存行動ですよね。だから生活習慣病みたいな感じで、うん、僕はもう貧乏ゆすりするレベルで酒飲んでるみたいな話じゃないですか。それだからその したくてしてるというよりも、はいはい、せずにはいられないみたいな。多田さんの場合はその飲みたくて、飲みたいシチュエーションで飲んでるっていう、ね、それも一切お酒飲まない自分になりたいとは思わないんですか。まあ、だからあのたしなむ程度に人といるときは飲むけど普段は別に飲まないっていう風な自分になりたいとも別に思わなくて、あ、いや、なんかそれはすごい思うことはあって、あ、だから僕ってそのあんまりこうそのお酒が強いんで、はい、あんまり酔っ払わない風に見えるんですけど、はいはいはい、なんかそれもともと結構その人に酔った姿を見せたくないみたいなっていう、はい、そういうのが強かったんですよ、はいはいはい、やっぱなんかその酔ってなんか粗相をするとか恥ずかしい集大を晒すとかっていうのを、はい、したくないみたいな思いはあるから、なんかだからそのなんていうんですかね、それ自体に対しては嫌悪感というかね、なんか羞恥心はあるんですよね。だからなんか、だからそれだったら飲まなきゃいいじゃんみたいな話になるじゃないですか、これって、はいはいはい、うん、まあ、でも僕はまあその強いからそういうのもそもそも起きづらいっていうのはあるんですけど、だからめちゃめちゃ多分粗相をやらかせばいいんでしょうね、僕ね。すごい恥ずかしい体験を、まあ、一時研修してましたよね。一時ね、あのそうなんですよ、これあのダイエットよね、それは。まあ、あと何ていうんですか、あのちょっといろいろあっていろんな事情があって研修してたんですけど、体調の面とかで、うん、あ、でもまあそうだよ、あの時はでも割と3ヶ月間ぐらい飲まないで過ごせましたね、うん、でも本当人生でそれが初めてです、本当に。まあ、辞めたところでなんか別にいい思いも特にしなかったからなかったんですよ、うん、だからそう、僕はだからダイエットと健康のためにやったんですけど、うん、逆にストレスはたまるし、うん、体重も減らないしで、なんかあんまいいことなかったんですよ、うんうん、っていうんでなんかそれは結局長く続かなくて、で結局やっぱストレスたまったらこう飲みに行きたくなったりするし、やっぱ誘われるじゃないですか、やっぱこう、はいはいはい、で行っちゃうみたいな、で飲んじゃうみたいな。ちょっと話ちょっと違いますけど、今年はあの、まあ、お酒絡みで言うとちょっとあのちょっと意識しようかなと思うのは、絶対に一次会までしか出ないということにしようと思いました。お、はい、やっぱ結局、まあね、綿さんも僕も割となんかずっといる、うん、付き合ってるタイプ、ね、そうなんですよ、割と深酒しちゃうんですよ ね、 すよね。だからあえてもう頑張ってもう一次会で帰るっていう風に今年してみようかなと、大人の飲み方ってやつですよね、うん、なんかまあそうなんですよね、それはなんかすごい分かるというか、飲んでるとなんかどうでもよくなってくるとこがあって、そうですね、まあ、そのままね、うん、飲んでたりしちゃうから、うん、だけどその習慣をやめたら、うん、こう今見えてないものが見える可能性があるじゃないですか。いや、あるあるある、うん、ちょっと、はい、あのその景色見てみたいなって、うん、その景色を見てみたい。どんだけその夜を徹して飲み続けてた何年間だったみたいな話ですけど、でもなんかそれすごい分かるなと思って、うん、なんかあのやっぱあのすごい夜中まで飲んじゃったりして、うん、なんか失うもの大きいっすよ ね、 そうよね、だから自己嫌悪に落ちること多いから、そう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 、 あれが無駄だなと思って、無駄無駄無駄、うん、だってもう何ていうんですか、もう酔いつぶれてる自分も嫌だし、うん、あ、酔いつぶれてるというかね、なんか飲みすぎて体調悪いとか言ってる自分も嫌だし、うん、なんかその日一日中ね、うん、あの二日酔いの日とかさ、うん、もう潰れちゃったりするし、そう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 、もうそれ見て家族からもなんか言われたりするし。そう、あ、本当無駄ですよね。そうですね、うん、あとまあ2次会3次会で喋ってることって無駄な内容だから。まあだいぶその酔いも回ってね、みんなね。だから時間も無駄だし、なんか自分も適当なこと言っちゃうんだよね、やっぱね。そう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 、ちょっとそうね、そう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 、勢いに任せていろんな話しちゃうから、うん、そうそうそう、そういうのも自己嫌悪の種なんですよね。まあ思い返してね、うん、無駄にこう気をもんじゃったりとかすることもあるし、そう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 そ
とちょっとこうね、うん、やっぱりそれはね、うん、ちょっと僕もそこは確かに言われてみたら、うん、深酒やめるっていうのは一つ、ね、浅いだから大人のたしなみ方みたいな感じ で、ね、なんかおしゃれに飲みたいっすって、なんかね僕だってマジであの正月本当に日本酒のなんかその瓶のやつ、はい、700とか本当に毎日開けてましたからダメですよこの本当にいやだから、ね、やっぱちょっと体調ファーストもそうだし、そうです、ね、なんかそのなんていうのちょっとダサいの見方みたいなのをちょっとやめたいなっていうのはある、はい、そうですね、うん、今度もしあの一緒に飲み会に参加することがあったら、うん、一次会でスパッとじゃ一緒に帰りましょう一緒に帰る、まあそうだね、あのリズム合わせれば、うん、そのね一緒に帰ればね、なんか、うん、そう決めてれば帰りやすいかもね、確かに、ね、でもね、うん、その後の2人で飲まないようにしましょうね、それな行っちゃうんだよな結局みたいなね確かにお家もちょっと近かったりするからなんかついつい油断しちゃうんですよ、なんかね、うん、まあちょっとそんな感じで、まあ、はい、あの今年はちょっと気をつけますわ、だからもう新年早々の、あのじゃあ僕あの監視してますから、監視してください、はい、でちょっと二次会に行きそうになってたら、はい、ちょっとお互い制止し合うっていうちょっとお約束ごとで、はい、ってな感じで、はい、ちょっと今日はこんな、はい、感じですかね、このところで、はい、はい。